皆さん、こんにちは。ようこそカメランドイムラン TV へ。カメランドイムラン TV のカメランです。今日は一人で撮影していますので、よろしくお願いします。前の動画でウイグル人がイスラム教徒でムスリムですと言いましたね。そしてムスリムはハラールを食べます。ハラールとハラームの違いなども簡単に説明しました。このムスリムやハラールの知識はここで説明しきれないほど深い話なので、私が完璧に説明できるとは言えません。もし足りない部分や間違いがあったらごめんなさいね。プロではないので間違えることはあると思います。はい、ハラールは本当に広い範囲の話で、その中にムスリムは豚肉や豚の成分が入っているものを食べちゃダメ。なぜかというのを今日簡単に説明したいと思います。これも私の知っている答えだけであって、違う答えの人もいると思います。生まれてから今まで豚の関係のものを食べたことはありません。食事だけじゃなくて、お菓子や飲み物、スイーツなどね、豚由来のゼラチンや乳化剤、入っているもの本当に多いですよ。でも最近ハラールのもの、そういう豚由来じゃなくて大豆由来や植物由来のゼラチンや乳化剤が入っている食べられるものが本当に多くなっています。ムスリムにとっては本当に嬉しいことです。小さい時からスーパーやコンビニで食べたいものを見せたら、これに豚由来ゼラチン入ってるからダメと言われて、それがだんだん当たり前になって、今自分で成分が書いているところをちゃんと読んで判断するようになった。最初はなぜダメなのかと聞いたら、私たちはムスリムだからと言われて、だんだんなぜダメかを教えてもらいました。難しい本を読めるようになったら、その理由もちゃんと理解できると言われています。それが楽しみです。学校の給食で豚肉由来の入ってるもの食べれないから、家でそれに似てるように作ってもらっています。多分みんなアレルギーだから食べられないと思っているかもしれないですが、アレルギーではなく、ムスリムだからそういったものは食べちゃダメなんです。なぜならクルワーンに豚肉食べちゃダメと書いてあるからです。クルワーンをコラーンとも言います。クルワーンってムスリムの人にとっては一言で言うと人生のマニュアルって言います。簡単に説明すると、クルワーンはムスリムの唯一の神様アッラーが自分の言葉をモハンマドという人に伝えて、その人がまた別の人たちが分かるように伝えた内容です。間違いがないように全ての内容を本にしてまとめて、中身の内容は昔からずっと今まで変わってません。クルワーンの意味は読むべきもの、朗読するものという意味です。アラビア語で書かれていますので、そのままアラビア語で読まなきゃいけないのです。アラビア語を喋れない他の国のムスリムもクルアンを覚えてアラビア語で読みます。ムスリムが1日5回やる礼拝もアラビア語でやります。僕もまだ意味がわかりませんが、簡単な短い内容を暗記して覚えています。クルアンの日本語訳もありますが、あれは説明文章です。読むときはアラビア語で読みます。ムスリムは自分がムスリムであることを示すため、最初に覚えて言う言葉、ライラヘ、インネンラー、ムハンメドン、ラスリンラー。意味はアッラー以外は神様はいない。モハンマドはアッラーの使者、アッラーの言葉を伝えた方という意味です。これを言えたらムスリムです。そしてムスリム同士で会った時は挨拶としてアッサラムアレイクンと言います。これはアラビア語で全世界
のムスリムに通じる挨拶です。意味は、あなたの上は平安でありますようにです。アッサラムエレイクン。これに対して相手が、わエレイクンアッサランと言います。意味は、あなたの上にこそ平安がありますようにです。本当に心が温まる素晴らしい挨拶ですね。アッサラムエレイクン、ワエレイクンアッサラン。これを覚えておくと、アラブやトルコなどムスリムが多い国に旅行に行くとき役に立ちます。はい、ムスリムの人生マニュアルとも言えるこの本にいろいろ具体的にこうしろ、これはダメだと書かれているからその通りにしています。例えばムスリムは1日5回礼拝をする、1ヶ月断食をする、アルコール、お酒禁止、豚肉食べちゃダメ、親を大切にするなど分かりやすく書いてあります。その中で豚肉の話に戻りますが、豚肉の他にムスリムはちゃんとムスリムの人で決められた方法で処理した肉しか食べれません。クルアーンには豚肉食べちゃダメと書いてありますが、理由は書かれていません。尊敬するムハンマドの時代で豚の病気が流行ってたらしくて、たくさんの人が死んだから豚肉は清潔ではない。食べたらダメと言い続けて今も守っていますと説明もあります。豚肉を食べる日本人には失礼かもしれないですが、人生のマニュアルで私たちの唯一の神様の言葉で食べちゃダメと書かれているので、豚肉はムスリムは食べません。この分野は本当に広いです。これから自分の説明できる限り少しずつ伝えたいと思います。興味がある方、ぜひチャンネル登録してください。最後まで聞いてくれてありがとうございます。次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ホーシュ、ウイグル語でホーシュ。